이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다.
日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다.
写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다.
休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다.
遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다.
水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다.
一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다.
先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다.
誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. うちに帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다. 自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다.
お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。 이것은 펜입니다. これはペンです。これはペンです。 공책이 있습니다. ノートがあります。ノートがあります。 가방을 들고 있습니다. カバンを持っています。カバンを持っています。 방에 개가 있습니다. 部屋に犬がいます。部屋に犬がいます。 머리카락을 자릅니다. 髪を切ります。髪を切ります。 키가 큽니다. 背が高いです。背が高いです。 우표를 삽니다. 切手を買います。切手を買います。 젓가락을 사용합니다. 和紙を使います。和紙を使います。 전철이 옵니다. 電車が来ます。電車が来ます。 친구를 만납니다. 友達に会います。友達に会います。 차를 마십니다. お茶を飲みます。お茶を飲みます。 우유를 삽니다. 牛乳を買います。牛乳を買います。 하늘이 파랗습니다. 空が青いです。空が青いです。 마당에 새가 있습니다. 庭に鳥がいます。庭に鳥がいます。 차를 운전합니다. 車を運転します。車を運転します。 책상 위에 있습니다. 机の上にあります。机の上にあります。 전등을 켭니다. 電気をつけます。電気をつけます。 옷을 입습니다. 服を着ます。服を着ます。 창문을 엽니다. 窓を開けます。窓を開けます。 문을 닫습니다. 戸を閉めます。戸を閉めます。 우산을 잊었습니다. 傘を忘れました。傘を忘れました。 자전거를 탑니다.
自転車に乗ります。自転車に乗ります。 아침밥을 먹습니다. 朝ごはんを食べます。朝ごはんを食べます。 시계를 봅니다. 時計を見ます。時計を見ます。 과자를 먹습니다. お菓子を食べます。お菓子を食べます。 젓가락을 놓습니다. 和紙を置きます。和紙を置きます。 목소리가 작습니다. 声が小さいです。声が小さいです。 생일입니다. 誕生日です。誕生日です。 저기에 가게가 있습니다. あそこに店があります。あそこに店があります。 집에 돌아갑니다. 家に帰ります。家に帰ります。 선생님을 부릅니다. 先生を呼びます。先生を呼びます。 일찍 잡니다. 早く寝ます。早く寝ます。 전화를 겁니다. 電話をかけます。電話をかけます。 하루 종일 공부합니다. 一日中勉強します。一日中勉強します。 머리가 좋습니다. 頭がいいです。頭がいいです。 학생이 있습니다. 生徒がいます。生徒がいます。 물을 마시고 싶습니다. 水を飲みたいです。水を飲みたいです。 산에 오릅니다. 山に登ります。山に登ります。 수영하는 것을 좋아합니다. 泳ぐのが好きです。泳ぐのが好きです。 늦게 왔습니다. 遅く来ました。遅く来ました。 오늘은 춥습니다. 今日は寒いです。今日は寒いです。 차가운 물입니다. 冷たい水です。冷たい水です。 쉬고 싶습니다. 休みたいです。休みたいです。 전철을 탔습니다. 電車に乗りました。電車に乗りました。 어머니와 갑니다. お母さんと行きます。お母さんと行きます。 사진을 찍습니다. 写真を撮ります。写真を撮ります。 지금은 낮입니다. 今は昼です。今は昼です。 책을 읽습니다. 本を読みます。本を読みます。 일본어를 공부합니다. 日本語を勉強します。日本語を勉強します。 마을에서 쇼핑을 합니다. 街で買い物をします。街で買い物をします。 꽃을 좋아합니다. 花が好きです。花が好きです。